もう2本ぐらい左よ。はい、手足曲げんだよ、手足、手足をお前立ててな。こうブレるところに、ね、寝かしたりするとそれなりに来ちゃって。びっくりこいた。
せっかく登ってもそれをしちゃおしめえよ。ほんと取るサイン。どうもどこのおてんば娘だと。あ、じゃあどこも登ってくるから。よかったね。よかった。ここまではよかった。そこで安心しちゃったんだよ。パサしっかり後ろに乗れ、後ろへ。走らせてな。ラインがあるから。そこだけしっかり踏め、グーンと。そこだけな。ちょっとラインが違ったけどな。逃げたな。今でもあの形やったら来とったで。溝に逃げたから、そこだけフロントだけ受けばここに乗っかる、乗っかるから。フロント浮かすのにあそこにちょんと当てたら、そうポーンって。あそこリア跳びじゃない、一段目ここ、すらせて、そうフロント、そうここにちょんと当てて、ここにフロント当てる感じ。今ラインがこっち来ちゃったから、溝入っちゃったから。その形にしとったらリア勝手に多分走ってくるわ、リアだけで。だウイリー状態でここにちょんと当てたら、フロントの後リアン来るから、ここにフロント当てるためにはそこでちょっと浮かす感じ、うん、だから飛ぶんじゃない、ダラダラっと走ってきてリアこういうバーン当たってか ら, だからこの目線がもうこうだから、そこでやってる。そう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 、ここからここへフロントを浮くつもりで来ると、ここもリアでグリップしてくるから、そうそうそう、フロントそこ通しは上がるから、そんなリアついてくるから。お適当3人組やけど言ってる人は簡単だけどな、やる人は難しいやな。本当だ。
ほんまかいな言って。今言っていってるからね。後悔したら悪いこと。ここだな、ゆうくん。まっすぐそこだけ気をつけてな。そこだけ寝かすなよ。立っててな。どうしても下から来ればこうなるだよな。もうあそこを飛んであかんわ、まず。いやいや、もう一回もう一回。じゃん、帰って怖いじゃない。ここでブレーキが気持ちだ。ブレーキかけながら一緒やん。なんでもないやねん。